皆さんどうも、橋本でございます。前回に続きましてベートーベンピアノ協奏曲第5番の解説を始めていきたいと思います。今日は第一楽章4回目261小節目から368小節目までを解説していきます。ベースは265小節目から入ります。で、最初の音量はピアニッシモとなっていますので、2小節間の弦の態度の場所は変えりをする必要はありません。もうダーン一読みで弾いていただいて構いません。で、ポジションもできるだけ弦は D 線で押さえて取るようにしてください。こちらで取ることによって F をまとめて取ることができます。同様に F の態度の場所も同じですね。ポジションは各小節をすべてまとめて取るようにしてください。271小節目3拍目からのピッチカートのポジションも特にこだわりありませんが、例えば次の小節頭の弦を開放でも構いませんし、あるいは D 線で押さえて取っていただいても構いません。その先も特にこだわりはありませんが、全部まとめて取りたいのであれば、276小節目から全てまとめて取りたいのであれば、第2ポジションを使って取っていただいても構いません。ゲー、チェを11、その後、デーとゲーが出てきますので、いずれも第2ポジションでデーを4で取ればまとめて取ることができます。アルコになります。289小節目からは1拍前の入りになりますので、ボーイングはアップから入ります。で、F のタイムの場所も途中で返す必要はありませんので、ダウン一読みで弾くようにしてください。通していきますと、ステン8分16分はいずれもアップアップとします。ここからも同じですね。3小節目からも全て4でになっていますので、307小節目まで全てダウンで弾くようにしてください。310小節目から先はポジションを説明していきます。最初は第3ポジションで D と C を41で、 B からハーフポジションで取ります。最後のハーまでまとめて取ることができます。で、315小節目、1拍前からのポジションは第4ポジションで A と D を41と取ります。で、次の小節の C、ハーは21でも42でも構いません。で、2拍目の A から第1ポジションでまとめて取ります。A を1で取って、最後の地図までまとめて取るようにしてください。で、319小節目、1拍前からは第5ポジションからスタートします。F と A を42と取ります。で、次は D と C になりますので、第3ポジションで41。で、B と A を第1ポジションで21と取っていただきたいと思います。あとはポジションを変えずに、最後の C は2で取る形となります。323小節目1拍前は D、C で始まりますので、第3ポジションで41と取ります。で、 B と R は第1ポジションで21で、フィスまでまとめて取った後 S からハーフポジションに移ります。あとは最後の R までまとめて取るようにしてください。通していきますと、このようなポジションとなります。328小節目、最初の弦なんですけれども、ここはできるだけ D 線で押さえて取っていただきたいと思います。で、F と A は第1ポジションで21。あとは最後までまとめて取ることができます。で、ボーイングなんですけれども、最初の弦をダウンで入って、2拍目の F、A をアップアップと入って、あとは弓順で弾いていただきたいと思います。334小節目からしばらくチェロのみの演奏部分が続きます。で、譜面によってはビオローネと書いてある譜面もあるんですけれども、これもチェロのみと演奏箇所というふうになりますので、間違ってベースで弾かないように注意してください。で、ベースは356小節目から入ります。まずボーイングなんですけれども、3拍目の裏拍からの入りになりますので、3連符はアップから入って、あとは弓順で弾いていただきたいと思います。で、ポジションは随所に出てくるアを開放で取れば、ハーフポジションでまとめて取ることができます。ゆっくり通していきますと、ここまでこのようなポジションとなります。で、359小節で最後のアーフタクトのみベになりますので、間違ってチェで弾かないように注意してください。で、その先のボーイングはフォーティシモなんで、最初の S は当然ダウン、その後のアス、最後の
ベ、ここは全てダウンで弾くようにしてください。はい、今日は短いですけれどもここまでとさせていただきます。331小節目からの長い休みはチェロのガイドのみに頼るだけでなく、しっかりと小節数を数えていただき、今何小節目をやっているのかも必ず把握していただきたいと思います。それでも分かりにくいというのであればオーケストラスコアを購入していただいて構いませんので、何小節前にどのパートが入るのかも必ず確認を行っていただきたいと思います。今日の動画はここまでとなります。この動画が良ければグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。ではまた次回。